どうもこんにちは、平井博明です。今回はですね、練習方法ですねについて動画を撮っていきたいと思います。特に初心者の方や中級者の方なんかは、どういう練習をしたら身になるのかとかですね、どういう練習をすればコースで通用するのかっていうのをこう分からずして練習している方がもしかしたらいらっしゃるかもしれないので、そういう方にとって参考になる動画となってますので、最後までご視聴よろしくお願いいたします。平井博明のワンラップゴルフ。まずはですね、どういう練習をしたらいいかって言ったら、一番優先していただきたいのは、自分のやりたいことを練習するのがもちろん一番いいんです。ただそれだとどうしても偏るんですよね。やりたいものだけにもちろんなっちゃうので、とりあえずフルセットをクラブ持ってるんであれば1番手置きとかでいいです。あとは3番手置きとかでいいんですけども、とにかくウッド1種類、アイアン1種類、ウェッジ1種類の3本でもいいんです。例えばサンドウェッジ、8番アイアン、ドライバーとかでもいいんです。コース行ったことある方でしたら、多分コースで得意なクラブだったり不得意苦手なクラブっていうのがなんとなく分かってくると思うんですが、コース行ったことない方はどういう練習をしたらいいかもなかなか分かんないと思うので、もしコース行ってない方でしたら、まずは練習場って旗とか看板とかターゲットがあると思うんです。ヤーデージ看板だったりピンフラッグがあると思うんで、そこをめがけてとにかくターゲット決めなきゃダメなんです。練習って打席に対してまっすぐ打つのがあまり良くない練習なので、できればターゲットに対して打っていく練習をした方がいいんです。で、注意ポイントとしては、練習場によっては斜め打ち禁止の練習場があるんですよ。横向いて打席の正面からだいぶ外れた斜めに向かって打つのを禁止してますよっていう練習場があるので、そういう場合は気をつけてください。注意されちゃったりするので、そういう練習場では斜めに打つ練習はしないでください。ある程度打席から見てまっすぐ打てるような範囲にターゲットがあれば、そのターゲットに対して狙って打つ練習をした方がいいです。それはもちろん距離ぐらいは頭の中に把握して打った方がいいですね。そうすると、例えばその距離が何番で打ったらいいか分かんないっていう場合があると思うんです。それは最初に好きなクラブで打ってみてください。それで届かなかったら、それよりもちろん飛ぶクラブ持てばいいし、こう飛びすぎる超えちゃったっていうんだったら、それよりももちろん短いクラブを持てばいいので、その自分が打つ距離を知るということが大事なんですね。なので距離に対して自分が何番で打ってそのターゲットに飛ばしているのかっていうのを確認する練習でもあるので、ターゲットに向かって打つという練習が大事になります。あとはですね、もちろんそのスイングとかいろいろあると思うんですけども、それは前回の動画参考にしていただくなりしていただきたいんですが、それ結構気にしちゃうと切りないんですね。飛んでくボールを意識して練習する練習と、自分の体の動きを意識して練習する練習の2通りがあるので、それを両方やるのは難しいです。なのでどちらかの方がいいですね。今日はスイング意識しないで飛んでくボールを意識して何ヤード飛んで練習できてるのかっていう練習ですね、そっちをメインになるべく練習した方がいいと思います。中級者クラスになってくると、ある程度自分のスイングが分かってきて、あとは自分の得意不得意も分かってきてると思うので、そういう場合はもちろん苦手を克服する練習をしてもいいですし、得意なものを伸ばす練習をしてもいいと思います。苦手なものっていうのはどれだけ頑張っても多分人並みぐらいにしかなんないと思うんです。そこから得意になるってことは相当な練習量が必要なので、できれば得意なものをさらに得意にする練習をした方がいいと思います。あとはですね、本当にプロになるのは別として、普通にゴルフが楽しんで上達したいんであれば、やっぱり好きなものをどんどん練習した方がいいですね。あんまりこう強制的にこう何かをやらされてるとかっていうのはあんまり良くないので、自分がうまく打てるクラブをひたすら打つ練習で、うまく打てるってことはいいスイングしてるってことなので、そのクラブだけは自信満々に打ってるクラブとかってあると思うんです。なのでそういう当たるクラブをとにかく練習した方がいいと思いますね。あとはもちろんドライバーたくさん打ちたい方いると思うんです。でもドライバーって一番平らなところでティーアップできて、ある程度場所も選べるところで打ちますよね、ドライバーって1打目に打つ。なんであんまり難しいクラブじゃないんですよ、ドライバーって。アイアンとかヘアウェイウッドのがよっぽど難しいので、そのドライバーに対してすごく執着するんではなくて、ドライバーはとりあえずこうやってあんだけちょっとスライスしても、ある程度ヘアウェイがラフにいてくれれば
打てるところにあればスコアになる、むしろ次セカンドショット、そこからグリーンをどう捉えるかの練習を普段からしといた方が絶対スコアには結びつきますので、あまりドライバーを曲げないようにとかヘアウェイキープとかってあんまり考えない方がいいと思うんですね。なのでそのアイアンを練習量の7割以上に費やした方がいいと思います。そのアイアンを打つっていうのはいい練習ですかね。逆言えばいい練習は何って言ったらアイアンをひたすら打ちまくるっていうのがいい練習だと僕は思います。あとは本当にドライバーとかウッドなんかは少なくていいんです。数100球打つんだったら本当5球でいいです。ドライバーはとにかくウェッジとかアイアンのショットを磨くっていうのがスコアアップには直結しますので、できればアイアンを打った方がいいですね。それがまあいい練習かなと思います。あとはワンナップの公式LINE とかですね、 YouTube のコメント欄にですね、具体的にこういう番手はどういう練習をしたらいいかとかですね、本当ゴルフに対してのお悩みがあったら本当ちょっとでもいいんでメッセージとかですねコメントいただけたらお返しいたしますので、コメントいただければと思います。では今回です、練習方法について解説していきました。最後までご視聴ありがとうございます。